西に進みます。続いて右手前方向です。右手前方向です。塀を見てください、正面でね。前水平やけどね、この右側はどうなってるのか。どっちが高い？高さ、塀の高さ、これ高い。先すぼみになってるやん。海岸の遠近法と一緒で、狭い方に広がるようにしてるためにこう先すぼみになってる。で、砂の部分も向こうが若干じゃあね、